条件は2つ。俺が啓発と唱えたら、1分間体を分け渡すこと。そして、この約束を忘れること。領域展開。マコラの勝手は最初の攻撃を受けたから、ゆっくりと分析始まる。そしてある程度の時間すれば完了する。その勝手の中で追加の攻撃を受ければ完了までの時間を拡張する。最初の呪術の提供だけはない。分析は止まらない。提供は継続する。俺がマコラに求めたのはモデルだ。お前の無限を破るためのモデルだ。マコラがお前の無限に
最初の敵をした時、自分の重力を変化させ、お前の無下を中和し、無視した。それは俺にできなかった。だから、待っていた。お前の無限に対抗できる提供を手に入れるまで待っていた。2回目の提供は俺の望み通りに進んだ。あれは俺が放ったような斬首ではない。それが事実対象の延長だ。対象は五条悟じゃない。空間、存在、世界そのものにまで及んだ。それを断つためだ。お前の無限など関係ない。その空間の中に存在する限り、その世界、その存在は全て二つに裂かれる。非常に取得が難しい術だったが、素晴らしいモデルは手に入れていた。あっぱれだ。五条悟。俺はお前を恐れない。俺が生きている限り。さて、やるか。歌い続けましょう。どんな試練も飲もう、どんな予想も飲もう、心もやむ一挙手へとぞ走り出したらアンコントロール。 You are my special love。 シャカちゃんにしてくれないか。エサを存分に食らい尽くして一生 make you cry your own level。 甘いがするほど You are my special。 No, so 嬉しいにはならないで。一生 make you cry your own level。 誰がどうようと You are my special。 We're special。